頭が悪いから格論を並べ立ってる暇がないわけよ。で総論やってるだけでアニメの映画5本作っちゃう人間なわけね。おはようございます。おはようございます。よろしくお願いします。本日の環境問題の話を今日は環境問題、はい、の話を伺いたいなと思ってまして、で実はあのレジュメに書いてあった通りで書いてある通りの ロジックです。今の言い方はそれが僕には分からない。ジルコで正面切って環境問題を取り上げていないんですけれどもという言い方があります。のになぜそういうふうに思ったんですか。背景として見たときにその資源の枯渇が過去にありましたであるとか、あるいはそのですかエネルギー危機を、同じ話になっちゃいましたけど、フォトンバッテリーを乗り越えたであるとか、その食料の枯渇を乗り越えたという背景を踏まえてみると、まあ、やっぱりこの今回の G のレコンディスタの五部作というところの根幹の部分にその環境問題の認識っていうのをすごく強く感じたんです。はい、あの根本的な部分で言えばあのその部分から出発していますが、アニメファンの目線からはそういう質問は絶対に出てきません。とても不思議だったんです。もう環境問題ってのはとっくの昔に言われてたわけで、それで異常気象の問題っていうのも実は気象の問題じゃなくて環境が要するに人為的に激変していったおかげでこうなってしまったんだっていう言い方をされてるわけだから、今こういう形であの異常気象がかなり多発していたり、山火事まで含めてです、決定的に環境問題である。で環境問題であるってことはどういうことかっていうことは、地球そのものが汚染されてるんだっていう問題があって、どうしようもない人類でこのままでいったらとにかく地球はあと500年持たない、もうこれ以上の拡大っていうのはありえないんだっていうところ、そろそろ本気になって考えなくちゃいけないんだけれども、 IT 技術をベースにしてものを考えてる人たちが考えてる方は考えてないでしょう。典型的な例を言いましょうか。スペース X、 イーロン・マスク、火星に移住しようかもみたいなことまで平気で言えてるっていう、あのさ能天気さってのは一体何なのよ。つまり理工科系の一直線の頭で考えてると、あの火星にも移住することができるかもしれないというふうに思えるらしいのね。ずっと上層線でしかものを考えられないわけ。簡単ですよ。環境で今流行りの言葉だから環境という言葉を企業が使ってるだけの話、それだけのこと。環境問題を今そのムーブメントとしてやってるってこと自体が僕は政治活動のような気がしてしょうがないのね。で本来的な意味での環境を意識して環境改善をするっていうことだったら、運動をやってる暇がなくて、あの海岸縁に流れてくるプラスチックをあのお掃除することを一生懸命やったらっていう言い方になりますよね。でそれを政治運動にしてしまってるっていう人たち、僕は信用しない。想定されている視聴者である若い世代っていうのに、何ですか、どういうふうに考えていただきたいの、考えていただきたいの先、あのね、何をではないと思うんですけど、何をではないと思うんですけど、どういうふうに考えていただきたい、見ていただきたい。それを言うと過去の哲学者とか知識人と同じになるんですよ。あ、こう考えろという、そうそういうことです。とか過去の延長線上のものの考え方でこうなんだろうみたいな方、それ歴史から学べみたいな方になってくるわけで、歴史から学んださ政治家っているかよ、軍人がいるかよ、いないでしょ。全部がその軍に屈服してくるような政治家になってしまって、でいつの間にか政治家がいなくなって全部軍人に任せちゃったわけでしょ。あくまでも格論が、みんなそういう格論だもん、みんな格論、総論としてどう正しかったかの議論がないわけです。政治家になろうとか政治的なところで何かしようとするという大人たちに一番その教養、俗に言う教養がないんじゃないのかなって気がしている。コモンセンスがなさすぎるっていう気がする。
100年後の地球を希望を持ちましょうって話は嘘800です。おそらくこれ以後はみんな過酷な生活になっていくだろうっていう想像しかできません。で僕さっきからエクスキューズで半分はエクスキューズで言ってるんだけども、頭が悪いからその格論を並べ立ってる暇がないわけよ。で総論やってるだけでアニメの映画5本作っちゃう人間なわけね。それで問題点を広く浅く置いておくっていうことを今回のジレコではやった。ガンダムで一つだけありがたいことは、ワンピースほどには当たってない、ある意味ちょうどいいかもしれないなと思ってる部分。最後の舞台挨拶で言った通りです、世界一周旅行をしてくれっていう通りで、地球なんだかんだ言うけども、さっき言った通り、さっきからずっと言ってるのは地球ってのは狭いって話をしてるんだけども、やっぱりかなり広いところなんで、その多様性を手に入れるためにはやはり、何箇所か見ておくし、最低に3箇所ぐらいは見といてほしいなって。そうするとやはり違う思考回路っていうのは手に入れられるんじゃないのかなというふうに思う。違うものを飲み込むことができるかできないかっていうのはやっぱりかなり大きいような気がするんで、やっぱりそういう感覚っていうものは自分の中にやっぱり意識して溜め込んでいくってことをしてほしいな。